なんて愚かな妹でしょう。いえ、なんて愚かな姉妹でしょう。ここまで守ってもらう気はなかったのだけど、あなたがあんまりにも楽しそうだったからつい甘えてしまったのね。それは私だけの話よ。私は諦めが早いから捨て鉢になってたけど、私は永遠に純潔を守るつもりだったわ。まあ素敵。じゃあ満足よね、エウリアレ。これで最後まで純潔だったわ、私たち。そうね、私は嫌だけど、そうしないとあんまりにもこの子がバカみたいだし、それぐらいは意義があったものにしてあげないと。あなたは私たちを守ったけれど、私たちを守ったメドゥーサはもういない。なら守られていた私たちも同じようになくなりましょう。うわ、もう目の前か。じゃあね、さようなら、かわいいメデューサ。最後だから口を滑らせてしまうけど、憧れていたのは私たちの方だったのよ。ああ。